Hello, 皆さんこんにちは、エンディです。今日は広東語の動詞ブレイズについて話したいと思います。一緒に広東語を練習しましょう。OK。まず今日学ぶ3つのポイント。まず左側一緒に読みますね。仕事をする。做嘢。做嘢。これどういう意味ですか？做はだいたいするの意味ですね。做、これ動詞です。この嘢は、嘢、仕事。做嘢、仕事をする。この做動詞、嘢、目的語。広東語の場合は、主語、動詞、目的語。このパターンですね。真ん中2番目のところで、この做を入れますね。一緒に読みましょう。做咗嘢。做咗嘢。この做はだいたい日本語の場合はしました。しましたの漢字ですね。食べましたのました。これ学校形ですね。做咗嘢。做咗嘢。右側3番目のところ。もし今やっている現在進行形の場合は做緊嘢。做緊嘢。この緊はもちろん、知っているの意味ですね。做緊嘢。この做緊、大動詞の後で入れますね。動詞做目的語。動詞緊目的語。この文法は、そんな難しくない。だから一緒に練習しましょう。まず今日、この動詞のフレーズ一緒に練習しますね。一個一個見ましょう。まず、做嘢。もし私は昨日仕事をしました。我尋日は昨日ですね。我尋日做咗嘢。もし私今仕事をしている。我而家もちろん今ですね。我而家做緊嘢。我而家做緊嘢。OK ですか？続く。温書。温書。勉強する。私昨日勉強しました。我尋日温咗書。我尋日温咗書。もし私今勉強している。我而家今ね。我而家温緊書。我而家温緊書。OK ですか？広東語の時間の使い方。例えば、今、而家、昨日、尋日。これ考え方は日本語一緒。だから主語の後で OK。主語の前 OK。例えば、昨日私勉強しました。尋日、我温咗書。これ OK。私昨日勉強しました。我尋日温咗書。同じ OK ですね。尋日我温咗書。我尋日温咗書。而家我温緊書。我而家温緊書。こんな感じですね。排隊。私、昨日列に、並んだ。我尋日排咗隊。我尋日排咗隊。もし今待っているの場合は、我而家排緊隊。我而家排緊隊。游水泳ぐですね。例えば、私昨日泳ぎました。我尋日游咗水。我尋日游咗水。私今泳いでいる。我而家今ですね。我而家游緊水。我而家游緊水。大丈夫ですか？続きますね。瞓覺、寝る。私昨日寝ました。我尋日瞓咗覺。我尋日瞓咗覺。私今寝ている。でも寝ている人は自分今寝ているは言えないですね。では練習のために一回読みましょう。我而家瞓緊覺。我而家瞓緊覺。開會会議をする。私昨日会議した。我尋日開咗會。
我尋日開咗會。私今会議している。我而家今ですね。我而家開緊會。我而家開緊會。買嘢買物する。昨日買物しました。我尋日買咗嘢。我尋日買咗嘢。私今買物する。している。我而家買緊嘢。我而家買緊嘢。この買はもちろん買うの漢字ですね。この家は物。OK。全部の場合は買い物する。OK。放假。お休みになる。私昨日お休み取った。我尋日放咗假。我尋日放咗假。私今お休みしている。我而家放緊假。我而家放緊假。OK ですか？続きますね。飲茶。飲茶。香港で、とか、中華街。例えば、トロントの中華街。マンチェスターの中華街で飲茶したことありますか？例えば、私昨日飲茶しました。我尋日飲咗茶。我尋日飲咗茶。もし今飲茶している。例えば友達から、今何してる？僕今飲茶しているよ。我而家飲緊茶。我而家飲緊茶。OK、まだ3つくらい、2つくらいある。打波はバスケットボールするですね。私昨日バスケをした。我尋日打咗波。我尋日打咗波。私今バスケしている。我而家打緊波。我而家打緊波。同緊はしているの意味ですね。最後、去街、出かけるですね。私昨日出かけました。我尋日去咗街。我尋日去咗街。私今出かけている。我而家去緊街。我而家去緊街。どうですか？今日の言葉全部わかりますか？左は動詞。真ん中は、これは茶色いやつは学校形ですね。緑は現在進行形。それ右側意味です。これテストですね。OK。これはアンサーもあります。OK。ちょっと動画ストップして、一回読みましょう。一回やってみてください。今日はどうですか？見てくださってありがとうございます。また次の動画会いましょう。再見。